ということで、そういう状況で投げたいですね。ですからこの横谷かどうか、ランナーを置いてこの2人を迎えたい横浜ベイスターズ。低め低め、テリーワンツー外へ。あー、これは高田さん、ね、ネクストバッターズサークルローズ、そしてその後ブラックス打ちました。セカンドゴロ、落ち着いて元木が落ち合いに送りました。ワンアウト。ローズは現在打率が3割少々、まあ、ジャイアンツ戦での打率が2割台ですから、まあ、あまりジャイアンツ戦では活躍できなかったと今シーズンを振り返っています。そうは打たせてくれませんよとローズはこのカードを振り返っています。打ってファウルです。その時それと、まあ、リリーフの橋本一芸ですよね、うん、誰が出てきてもやっぱりなかなか打つのにはやっぱ速い球持ってますからね、みんな。はい、そうだ、危険性のある球は投げないという感じでいいところ投げてますね、うん、外へ構えた村田、あ、ちょっと甘く入った、センターバック、センターバック、グーッとバック、どうか、入った、入った、同点、同点ホームラン、同点ホームラン、ローズ同点のホームランが出ました。勝負は最後まで分かりません。今ローズホームイン、同点。高田さん、はい、村田が構えたところよりも中でしかも高めに来ましたね。そうですね、村田がね、膝をついてね、はい、低めにここに投げるよということで、ね、構えたんですけども、その構えたところよりも、はい、ちょっとね、上に行きましたね。真ん中ですよ、それもね、アウトコースで狙ったのがね、はい、真ん中シュート回転で入ってきましたね、しかしこの崖っぷちでよく打ちましたローズ。ローズの14号ソロホームランで同点。がっくり斉藤、どちらも点が取れないでね、その来た、そこへ後半でその加藤の1球をグラティが見逃さず打った、はい、この斉藤のね、1球の最後の最後のところでね、シュート回転して、外角狙ったやつが真ん中より来たと、はい、それを逃さずにローズが打ったということでね、本当に外国人選手のねパワーと言いますかね、怖さというのがここで出ましたね、はい、まだ続きますよね、これ長池コーチが必ず失投は来るんだという、はい、その失投を見事にローズが打ち返しましたね、この土壇場でね、9回でね、さあ、ワンアウトランナーなしでブラックス。ブラックスとしては、しましたというふうに振り返っています。ただ、昨日の1回の表のあの打球は、まあ、9月になったらパワーがあんまりもうないのかなというふうな冗談も。今のは危ない球ですね。危ないですね。あのカーブがインコースからね、はい、真ん中に高め入ってましたね。ファールでよかったなという感じで、ですから、ちょっとね、今のローズのホームランで、気落ちしてるのかね、まだ同点ですからね、ここで持ち直していかないとね、はい、あ、この、はい、さあこれでも3人で終われたというところですからね、これもこのボールは失投に値するボールですね。同じ打者ね、2球ね、甘い球というのはまだなかったですね、うん、今のコースへ来てましたよね、はい、最後の決まった強襲ヒットで一塁に出ました。そして鈴木のヒットでセカンドからホームに突っ込んできました。2アウトランナーなしで駒田、バットの先っぽ、レフト、レフトバック、こちら向き、どうか、入ったか、ホームラン、ホームラン、駒田のホームラン、13号ホームラン。この回ローズ駒田ホームランが続きました。小首をかしげる斉藤、今駒田ホームイン、13号ホームランで2対1、ついにベイスターズが逆転しました。9回表2回に伸びていきましたね。伸びていきましたね、あの駒田調子いい時はね、あの、はい、左中間はよく大きい打つ行くんですよね、ただ今ちょっと良くないですから、ただ前の打席でね、やっぱりあとヒット悩んだんですけど出ましたよね、はい、あれで、まあ、また逆に気合減ったのか分かりませんね。そうですね、ですから外の決して今のはあの高くない球だと思うんですけども、持っていかれましたね。そうですね、
まあ、駒田としてはここ1週間ぐらいちょっと体がだるいんだということを言っていましたが、今日はこの斉藤を強襲するヒット、そして今逆転のホームラン、この回2点を取りました横浜ベイスターズ。打った、これはどうか、立山の左に切れていきます。片山の当たりは左に切れてファール。私はもう帰ってもいいかなというふうに思いますけどね、ちょっと危ないくなってきましたね、球が、甘い球が多くなってきました。そうですね、片山、あーっていうのはホームランありますからね。そうですね、思い切って振ってきますから、ですから少し怖いですよね。この場面では思いっきり振れる片山、しかし勝負というのは分かりませんね。いや、分からないですね、点取ってくれなかったのはゼロの時はね、本当に素晴らしいピッチングでね、ですよね。しかも高田さんおっしゃったように8回の裏の1点、これは8回に点と同じ1点なら一番いい点の取り方ですけどね。そうですね、片山2球目、岡崎、あーっと、ですからフォークということは佐々木としてはここは岡崎にはまっすぐは投げたくないと。まっすぐはボールでしょうね、うん、ですからフォークで勝負だと思います。お、空振りでツーエンド。どうしてあんな高め振るんだろうと思いますけども、あの高さから、うん、ボールの高さから押していくストライクのあるフォークがあるんでね、どうしても出てしまうんですね。はい、さあ追い込んだ佐々木、ストライク見逃し三振、ゲームセット、ベイスターズが見事逆転勝利を収めました、2対1、佐々木